私から離れていっちゃう。お前には怪異大使隊のお友達がいるじゃねえか。みんなここにはいないもん。お前には獣王士の先輩がいるじゃねえか。ここにはいないじゃん。お前には俺がいるじゃねえか。俺が全員連れてきてやる。こいつをあの泣き虫のところに連れてってやらねえと。フォフォ、ごめんなさい。お父さんとお母さんはもういないものだと思ってね。実の両親がここまで無情になれんのか、人間ってやつは。お前には俺がぜ。こいつをあの泣き虫のところに連れてってやらねえと。なんでフォフォがそんなに注目されるんだ。僕が一番注目されるべきなのに。こうなったら孤立させてやる。クソガキの自己顕示欲はよくわかんねえな。あの尻尾すごい怖い。松明みたいに光ってて気持ち悪い。一口で食い殺してやろうか。おい、嫌がれ。俺様が全員連れ戻してやったぜ。何が戻ってきたの？フォーフォー、私の可愛い娘。
お父さんもお母さんもあなたを一人にするべきじゃなかったわ。フォーフォー、ごめん。お前の尻尾が僕よりかっこいいから嫉妬してたんだ。フォーフォー、そのかっこいい尻尾になりたくて最近は夢にまで見るの。一緒に遊んでくれる？みんな尻尾が取り付いて力ずくで連れてきたんでしょ。戻ってきてなんかない。ったくよ、なんであれ戻ってきてんだろうが。尻尾、あなた幻覚じゃないの？本当の尻尾なの？今までどこに行ってたの？私てっきりあなたはもう、もう死んだってか。本当に大変だったぜ。無数の断片にされちまって苦労してなんとかまた一つに戻ったんだ。お前と一緒にいた頃はずっと不幸な目に遭ってたんだから、少しくらい幸運が巡ってこなきゃおかしいだろ。本当は逃げるつもりだったけど、お前が心配でわざわざ確認しに戻ってきてやったんだ。この意気地なしが少しは進歩したのか？少しも進歩してないと思う。いや、それは過小評価しすぎだろう。これは進歩どころじゃねえ。あんな臆病だった奴が一人でこんな危険なことをするなんざ、むしろ大胆不敵になってんじゃねえか。お前は度胸じゃなくて脳みそが足りねえのかと思ったくらいだぜ。どうしようもなかったんだもん。フエンが私を騙してるのは分かってたけど、この機会を逃したらもう見つからないかもって思って。その話はやめろ。おい泣き虫、こいつらがお前から離れていったのは本当に俺様が原因なのか？少なくとも今尻尾は戻ってきてくれた。だからもう十分。お前がそう言うなら俺様も気にしねえからな。はあ、また大騒ぎを起こしたりしないようにやっぱり俺様が見といてやんねえと。そうだ、まだ面倒事が残ってたな。こそこそ隠れてるサイよ、今すぐ出てきやがれ。逃げられると思ってんじゃねえぞ。速やかに作戦を調整しなきゃ。我に力を。はっ、この月下で全てを照らさん。月光を剣とす。はっ、人生に損傷がない。トリア、槍先に火を。炎の槍を断ち切れ。神国、大丈夫。神国を貸す。ジオウが直に保護する。目が覚めたんだね、フォフォ。尻尾の手術大成功。このくらい何でもないよ。フォフォは私たちの隊長なんだから、助けるのは当たり前でしょ。お、あの泣き虫が隊長になったのか。すげえじゃねえか。ケナイフ
はそう呼んでるだけだから。尻尾って本当に頬の尻尾だったんだね。ああ、何言ってんだ。フエンは尻尾が頬のそばに戻ったなんて思ってもない。これで半眼を人質にする計画は完全に失敗した。フォフォが目の前に現れたら、あいつの闘志もそげると思う。カーン様、水苑から緊急連絡が。沈黙した西洋にまた異変があったとのことです。フエンは尻尾がどこにいるかは知らなかったけど、人の注意をそらす方法は思いついてたみたい。もしかして私のせい。自分を責めないで。きっとフエンは前々から計画してたんだと思う。ケーゲン将軍が先延ばしに従ってた終盤が前倒しになった。師匠、新作府に行って将軍様を呼んできてくれる。私たちは今すぐ水苑に戻ってフエンに一曲付き合おう。取り返しのつかないことになる前に。